武漢新型肺炎、新コロナウイルス続報です。今日メイカさんの YouTube 聞くと、天津は自己閉鎖したそうです。自主的に自分の都市を閉鎖して外から入らないようにしたと。北京はすでに、隔離患者は9000人らしいです。さて、ここで次の展開はどうなるかということです。各軍区がありますよね。中国の軍隊が、信用軍区だとかいろいろ、各軍区の軍がその主要都市と連携して、自分の軍区内の大きな都市を自己封鎖すると。で、中央政府の、共産党本部の言うことを聞かずに、自分たちを自分たちで守るというふうになる可能性があります。そうして、今度は、物資の奪い合い。例えばマスク工場のマスクは、他の市へは送らない、自分たちだけで使うと。っていうのは、足りないわけですから、よそへ送る余裕はないということになるわけですよね。マスクだって、軍は優先的に持っていくとかいろいろありますから。それが長引けば、共産党政権分裂の可能性ありますね。もうすでに習近平氏は行方不明となっているらしいんで、多分地下に潜ってると思います。で、その中央の指示がもう末端まで届かないというか、地方は地方で自分で守るしかないんで、分裂状態に進むのではないかと思います。ですから、この武漢肺炎が長引けば、非常にその可能性が高くなってくると思いますが、私見る限りは3月に少し下火の方向に向かっていくんじゃないかと。隔離政策はすごくね、やっぱみんなやってますんで、感染の割合が1.5とかなれば、どんどん指数関数的に増えますが、0.8とかになるとどんどん患者数が減っていきますから、2月は増えていって、3月は減る方向に行きますが、死者はやはり100万単位になると思います。で、数字ばっかり言うのは申し訳ないけど、やっぱり先生、医者や看護婦の人でも感染移されてね、命がけで助けようとして、移されて死んでいった人いっぱいいるわけですから、やっぱ数字だけの問題じゃなくて、人の命だということをやはり考える必要があると思います。やっぱ他人事だとかね、そういうふうに思ってもね、いずれ自分のところに火の粉が来るわけですから、お互いの人類という考え方はやっぱ持つ必要があると思います。終わります。